はい、藤子です。本日はこちらにかけるのれんを作ろうと思います。幅が86センチなので、縫い代を1、2、3、4、5センチぐらいプラスして91センチぐらいの幅に布を切ります。さらに半分に折って真ん中を切って2枚にします。くぐれるように上の方を20センチぐらいくっつけて縫いたいのだけど、縫い代をまあ6センチ程度、ポールを通す用のね、余白をつけたいので、ざっくり30センチ縫っていきます。はい、では30センチのところに印をつけたので、ここを30センチ、幅がこんくらい、1センチぐらいのところを縫っていきます。では今縫ったところ開いて、三つ折りにして、ずーっとずーっと三つ折りにして両方とも縫っていきます。はい、で今ね30センチ印つけたところ縫って、でその両脇を三つ折りにして、真ん中のところを縫い終わったところです。次は両端、この端をまた同じように5ミリずつぐらい三つ折りにして縫っていくと。はい、では今両脇が縫えたところですね。なので次は裾のところを三つ折りにして縫っていきます。
はい、で今裾を三つ折りにして縫い終わったところです。こんな感じで、でラスト上のね突っ張り棒を通すところは棒が通るようにこんくらいで、やっぱり5ミリぐらい、1センチぐらいのところを内側に折り曲げて、でここの部分を縫えば完成。5センチぐらい折り返して縫います。はい、では縫っていきます。縫えました。ではここに突っ張り棒を通していきます。いいかな、はい、無事通りました。ちょうど5センチでよかったみたい。はい、ぴったんこな感じでしょうかね。ちょっとくぐってみるか。はい、ちょうどいいサイズに出来上がったと思います。大成功。で、開始の時間取ってなかったけど、だいたい今日も2時ぐらいに始めてるんで、2時間ぐらいでできた感じかね。で、布は結構重いから、こういう長いのは、突っ張り棒がね、落っこってきちゃうので、できるだけ薄手の生地で作るのがいいと思います。あと大きいのは難しいので、最初は半分ぐらいの長さのものを作ってみたらいいかもしれないっていう感じでございました。のれんの作り方探してた方、参考になりましたら幸いでございます。いつも見てくれてありがとうございます。チャンネル登録、グッドボタン、よろしくお願いいたします。ではまた。バイナラー。